徳島の豊かな自然、楽しい体験、美味しいグルメ、週末の家族でのお出かけにぴったりなプランをゴジカルがお届けします。週末お出かけ、どこへで、やっほー、鳴門市鳴門町に来ています。目の前には広大な内の海、いや秋風と相まってすごく心地がいいです。今日はこの内の海を目いっぱい楽しんでいきたいと思います。お邪魔したのは鳴門教育大学の目の前にある大明マリーナ。こちらでは船舶免許の取得更新からボートの販売や保管メンテナンスなど安心してマリンライフが楽しめるようサポートしています。こんにちは。こんにちは。今日もよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いいたします。いやーもう周り見渡したらもうボート大きすぎません？なんてぐらいあるんですか？今うちでお預かりしているのが60艇から70艇ぐらいです。そんなにあるんですか？大明マリーナではオーナー様の大事な船を台風などの災害から守りするためこのように陸上保管しております。でも社長、はい、私船に乗るって聞いてやってきたんですけど、はい、そしたら爽快クルージングなんかいかがでしょうか？爽快クルージングっていうのもあるんですか？はい、鳴門の海を海面ギリギリからお楽しみいただけます。もちろんじゃあ爽快感マックスになれるんですか？大丈夫です。うわー楽しみ。おすすめしてもらった爽快クルージングは内の海の島々を巡る船の旅。まずは安全に楽しむためにレクチャーを受けます。クルージングで大事なことの一つはライフジャケットを正しく着用すること。紐をしっかりと締めていざ出陣です。乗り場があるのは大明マリーナからおよそ10分の亀浦港。乗り込む船がこちら、リブボートです。これはもともと軍用であるとか、救助艇として使われてたボートなので安全性がすごく高い船です。クルージングするのにやっぱり海面にすごく近い船なので、はい、スリルであったりとか海面から見上げる景色っていうのをこの船では楽しんでもらいます。いやーちょっとワクワクしてきました。キャプテン尾形って呼んでください。わかりました、キャプテン尾形。これいきますか？はい、行きましょう。じゃあこちらどうぞ。トゥルトゥトゥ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 ルトゥトゥトゥルトゥトゥトゥルトゥトゥトゥルトゥ。風船みたいな感じ。そうですね、ゴムボートです。乗船できました。出発進行。タタタラタタタラタタタララン。そっからメロディーはわかりません。うわー潮風が気持ちいい。見晴らしが良すぎる。360度絶景だ。今はまだ30キロぐらいです。結構速く感じるのにまだ30なんや。最初に見えてきたのは鳴門スカイラインの橋がかかる堀越海峡。下から見るなんてなんと贅沢。ボートならではの貴重な景色に感動です。ここはうちの海です。たくさんいかだがある。釣り専用のいかだになってます。季節によっていろんな種類の魚が釣れるそうですよ。そしていかだの後ろに見えてきたのが大毛島。鳴門金時、大根、らっきょう、作物非常に豊富な島です。で右手に見える島が島田島という島です。古代ハスとかで有名な場所ですね。前に見えるのが高島という島です。そして最近話題のハート島ですね。あ、これ、はい、こちらがハート島ですけれども、はい、キャプテン、はい、ハート型に見えますか？余裕で見えないですね。ここからはちょっと残念ながらハートの形には見えないです。見たかったな、はい、ハート島の正式名称は鏡島。周囲100メートルくらいの小さな無人島です。上空から見るとハートの形をしていることがおよそ3年前に分かりました。漁師さんたちにとってすごい神聖な島として崇められてます。毎年1月になると漁師さんと神職の方がここに上がって祈願祭をしています。それ以外はですね、普通の人が上陸することは絶対にできないです。
平和祈願をしてハート島を後にします。待って、見つけた。はい、あれが淡路神社です。うわ、陸から行くことはできなくて、船でしか行くことができない神社。そうなんですか。はい、島田島の南端にあるのが淡路神社。大毛島の名前の由来となった食の神様大月姫が祀られているそうです。みやびな雰囲気を感じますね。ありがとうございます、大月姫。この後、瀬戸内海を目指したボートの前に見えてきたのはアーチ状の赤い橋。ここが小鳴門新橋です。長さが300メートルちょっとぐらいありますね。悠々としてますね。やっぱり迫力がありますわ。首がもげそう。小鳴門新橋を抜けると一気にスピードアップ。わー、ちょっと浮遊感が止まらない。すると見えてきたのが、ボートならではのこの景色。すぐ近くでじっくり眺めることができます。この角度で見る大鳴門橋、すっごくかっこいいよ。そしたら今から回しますね。はい、回します。ここからはもうスリル満点。車のドリフトのように海上でターンをしたり、水しぶきを浴びながら風を切って走行します。行けますか。はい、余裕ですよ。そんなキャプテン尾形、頑張ります。そうなるよね。目線が海面に近いため体感速度がものすごく速いんです。安定感はあるのになぜか転げ回ってしまいました。皆さんも体感してみてください。いやー、楽しかったな。満喫した後はなんだかお腹が空いてきました。ということでこちらにお邪魔します。海の幸が堪能できるそうですよ。早速行ってきましょう。足取り軽やかに向かった先は海鮮バーベキューが自慢の福丸水産。入り口にはいけすがあって特別にタコを持たせてもらいました。はい、はい、うわー、無理だった。ぬるぬるしてる。あ、ぬるぬるしてる。動いてる。キューバーン、ドローンに戻ってきて、帰ってきて。タコの味噌の香りがする。お店に入る前から大騒ぎ。でも中に入ると、失礼します。いらっしゃいませ。いい海の香りがする。これもそのはず、店内にもたくさんのいけすが。いやー、もうこの店内、いろんな魚介が所狭しと並べられてますね。はい、大体これ何種類ぐらいあるんですか。たくさんあるんで数えたことはないです。いやー、でも本当にそれぐらいたくさんあるな。美味しそう。毎日仕入れしてますので、より新鮮なものを並べてます。この豪華な魚介から好きなものを取って自分で焼いて食べることができるということで、早速食材選び。迷うな。どれが一番おすすめですか。まあ、やっぱり北海道産のホタテ。ホタテ、はい、じゃあホタテいっちゃおう。おはい、こんにちは。他にもエビやスルメイカ、牛タンも確保。ご飯も注文しました。それでは私が選んだエビすぐりの子たちが今目の前に並べられております。早速焼いていきます。焼く時のポイントは時間がかかるものから網に置くこと。ジュワーって言った。こちらがエビ太郎です。はい、エビ太郎さんです。これエビ子です。はい、エビ子さん。ゲソ、失礼します。わー、ジュワーっていうこの、うわー、どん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 中のこのホタテが見えてきてます。ホタテ大きいですね。大きいです。あ、入った。おいしそう。もう早く食べたいな。焼いている間にお店の人気ベスト3を伺いました。第3位、イカです。あ、イカはね、もうね、モテますよね。万人受けします。第2位、
エビです。エビ、はい、おそして第1位なんだろうな、ホタテやと思う。第1位は正解、ホタテです。そうなんですか、はい、うわ濃厚な味わいとプリッとした歯ごたえの北海道産のホタテが見事1位の座を獲得。そのホタテにバターと醤油をプラスして風味が良くなったらいただきます。なんか涙出てきた。ホタテが本当に肉厚すぎて、もう歯ごたえが最強じゃないですか。続いて第2位のエビ。エビのこの深いコクがどんどん感じてくる。そして私が一番好きなスルメイカは七味マヨネーズにいただきます。わあ、噛めば噛むほどこのイカの旨味がどんどんじゅわって出てきますね。自分で選んだ食材を目の前で焼いて熱々を食べる、こんな贅沢なご飯に箸が止まりませんでした。